何見てたの？何見てたの？ガキマチューズガキマチューズガキマチューズガキガキ姉さんたちがいるよ。ガキはい、行っちゃった。行っちゃったね。行っちゃいました。壊れちゃう。壊れちゃうよ。シュッシュッシュッあげちゃうよ。何？今度はこっち？こっちか。まず
誰か出てきたぞ。かわいい誰かが出てきたぞ。こたつからかわいい誰かが出てきたぞ。誰だ？まだ眠たそうだね。楓はまだ眠たそうだ。小松はそれが気になっちゃうんだね。楓よく寝た？よく寝ましたか？ねえ、こたつの上もあったかいね。あららららら、服が脱げちゃう。あららら。まず楓。よしよし。